わざわざご視聴ありがとうございます。うまくもないけど下手でもないハム太郎でございますと。はい、ラプンツェルあなたの力を見してっていうね。いやー、君が、あ、君じゃない、彼女がね、光属性であれば5000点満点だったんだけど、残念、水属性だ。やべ、ミスった。よくない、よくない、よくない。毒がよくない。毒がよくない。OK、もらったからいいや。さあ、ラプンツェルなんだけども、この子ね、毒をもらって状態上底力で、とりあえずステージはハマったら倒せる。これね、毒なしだと、HP ちょっと残ります。マジご注意ください。無理かな？無理だよね。そんな気がした。OK、ロボを倒して100点満点。まあ、というわけでね、動画撮っていくんですけども、昨日ね、ラプンツェル2、ムー1、デンディ1で、散々頑張ったんだけど、ボス1が限界だったね。うん。突破できなかった。ボスに対して全くダメージが入らん。だから今回はもうごめんなさい。1体でご了承ください。あとはね、動画的に言えば2体ぐらい編成してあげたいんだけど、まあね、多分これ見てればわかると思うんだけど、まあ、きっち。素直に言う、きつい。何がきついって、ダメージが本当に稼げないんだよね。で、毒も消えちゃうしね、これって。一応キラー持ってるんだけど、キラー対象はこのロボだけなのよ。で、ロボに対しか、ロボにしかキラーが入んないんで、そんなにダメージソースになることもなく。ギリギリ1体編成が私のマックスです。頑張っていきましょう。ああ、ひよこになった。よし。じゃあ頑張っていこう。で、残りの3体はもうほんとガッチガチです。もう最強のもう使用順位ランキング多分1、2、3位だと思う。よっ。あ、弱気だったー。弱気ったー。どうしよう。これ予定外だな。そしたらね、どうしようかな。とりあえず縦貫しとくか。そう、ラプンツェルにできることは、まあ、ほんとハマり方にもよるのよ。あとはこうやってちょっと残った時とか。めちゃめちゃ綺麗にはまるか、ちょい残しキャラを削り切るか、味方をずらすか、が彼女のできることです。そこ以外は特にできることはありません。もちろん SS も生きないしね。まずこれ1個仕事した、偉い。はい、偉い、ラプンツェル。だから本当にね、どうしてもキャラがいなくて、でも天魔級やりたい人向けの、転生です、これは。はまんねえかな？はまんねえか。まあ、毒負けでいいや。よし、次でムーでハマって、セーフ。で、これは回復のがいいかな。マジね、ロボのレーザーはね、当たりどころ悪いとね、即死金食らうんだよね。ほんと注意した方がいい。さあ、ラプンツェル一応キラー対象だから頑張ってみるか。よし、倒した。そう、めちゃめちゃ綺麗にはまれば倒せる。ただ、めちゃめちゃ綺麗にはまらないと倒せないから、使うときはほんと注意してください。これは、そうだね。毒もらって、いや、上のロボにはまるつもりなかったんだけど、まあいいや。そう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 、こっから中ボス来るからね。ラプンツェル2編成の時は、失敗した、嘘。ここでね、デンジの SS を使って、その後もうどうしようもなくなった、どうしようもなくなって負けました。いやー、難しいね。ちょっとでも削っといてあげて、倒せ、倒せんか。そしたらワンチャン、ワンチャンラプンツェルでいこう。彼女にもできることはたくさんある。さあ、生かすも殺すも、プレイヤー次第だけど、俺は殺すそうだったかもしれない。マジか。あー、これ多分デンジ SS 使うわ。毒まかなきゃいけないからな。コンコンでいいか。コンコンで、毒。よし。いやー、ギリギリ。ほんとギリギリ。いや、死んじゃう、死んじゃう、死んじゃう。死んじゃうって。
やばいな。生きてるけど、生きてるけど死んでるな。ごめんなさい、感知使います。いやーダメだー、難しいよ。よし、ほんとデンジャー優秀。感知がなかったら積んでたね。じゃあラプンツェル殴りましょう。状態上底力もないとね、本当に火力不足感がすごいけど、いや本当に何もしなかった方がいいレベルの削りだな。おいおい頼むぜ。うん、気持ちいい。フランクリン強い。あとはまあ削りきれるでしょう。はい、じゃあボスやっていきましょう。正直ね、ごめん、ボスに来るのも久しぶりです。はい天魔級はねむずい。でもラプンツェルにもできることはたくさんあるんだ。そう、生かしていこうラプンツェルを。とりあえずここ毒巻きでいいかな。毒巻き、ラプンツェルは場所がいい。だからやれることは、そう、やれることをねちょっとずつこなしていかないと。ムーンをちょっと左にずらしとくと後が幸せ。あ、いいね。さあラプンツェル頼むぜ。うわー、ちょっと、おー、ナイス。今の残したらちょっと切なかったわ。そしたらまあまあまだターンに余裕があるから、ここは普通に殴りに行こうか。いいね、フランクリンは優秀だね。 SS も強いしね。てかそう、ラプンツェルはせめてね、なんだろう、弱点強化とかさ、弱点露出とかだったら本当に結構使えたかもしんないんだけど、なんせホーミングだからさ、なんせね。あ、うわー、ミスったー。記憶を解除したけども、よいしょ。デンジ君は斜めブーブー案外稼ぎます。そしたら次で隠せくんだっけ。ロボ倒そう、ロボ倒そう。よし、ナイス。覚醒じゃないか、場所移動か。いやー、せっかくフランクリーいいとこいたんだけどね。使おう。あ、そっち行った、そっち行った。これはね、一番良くないパターンですね。電撃電撃。いやー、フランクリンの SS をドブにしてましたね。なーにやってんの。まずいな、マジでまずいぞ。サソリを無理くり処理。おおおお、いい仕事。こいつ即死だっけ。なんかほっといたらまずいんだっけ。 SS 使って突破かこれ。いいや、使っちゃおう。よしよしよし。はい、じゃあボス1突破。いや、ラプンツェル仕事したね。めちゃめちゃいい仕事した。あ、ちなみにさっきパック使ったのはあれです、サソリの処理です。サソリ即死だからね。
まあ、そしたら、上からのがいいかな。おー、いい仕事した。素晴らしい。そしたら、デンジはボス殴りたい気もするけど、毒まくのが一番妥当か。フランクリンずらそっか。そうだね、フランクリンずらすのが一番妥当だね。よっ、これで上が倒せるセットが整った。じゃあラプンツェルはどうするかだな。本当はね、上ハマりに行きたいんだけど、下手にずらしてもな。でもずらせばフランクリン殴りに行けるから仕事ができる。ずらすなよ。あー、いらんことした。いやー、いらんことした。倒した。 OK。 さあ、そしたらね、あとはまあボス削るんだけども、どうすっか。ほんとね、このクエストが今多分私ナンバーワン魔法陣嫌いなクエストっすね。ナンバーワン。そう、解除できたから OK。 あー、ロボね。ロボいいよ。はい、デンジカウンターキラーごちそうさまです。うん。そしたら、さあ、ラプンツェルにできること。ラプンツェルにできることは、ハマりもそうなんだけど、あ、でもまあ、いっか、ハマりで。いや、先毒まくか。この毒まきでね、お、仕事した。いいよ。やる気を買う。いや、使おう。頼むぜ。フランクリンいい仕事する。ムーンを弱点真横に配置する。で、弱点は右でしょ。上。あ、これでいけたべ。よし、ソテラプンツェルか。まあいいや。我が試練に耐える。さもなくば、マフデとの鍵爪が何時。じゃあラスゲやっていきましょう。そう、まだねマルチでクリアもしないんですよ。この動画をどうしても撮りたかったから。どっから行くかだな。これはこれハマって倒せるかな。あと 10% 削ると平面入ってるからいける。おお、行った。いいね。そしたらとりあえず、ひよるなよ。おお、ひよらない。ロボ倒すメリットか。いや、デンジの SS、だー。だーってなるな。いや、ほんとね、ラス元気さんも初なのよ。この編成で。2個踏めるか、これ。あー、ミスったーけど、まあ、削ったからよし。で、ちょっと無茶するけど、これで左下の魔導士もおまけで倒してくれ。魔導士入った。魔導士入ってない。まあボス削ったからいっか。お、友情。ナイス友情。さすがデンジ。そしたら
できることか。まあ、シンプルにここ2回踏めばいいんだけど、ロボを倒しておきたいから、こういうムーブで。うわー、倒せんか。まあ、しょうがない。こっちだ。うお、マジでスイッチ入ってなかったの。やっちったな。覚醒入りました。ムーか。倒してくれ倒してくれ倒してくれ。いやー、もうこの時間なんだ。よっしゃ、終わった。じゃあね、ラプンツェル編成でのまあほんとギリギリの攻略ですねー。一応ラプンツェル入れても勝てますよ程度の証明になりましたけども、私の技術で勝てたんだ、みんなでも勝てると思います。キャラがいないかって諦めないで頑張りましょう。天魔のん天魔の極近畿の極じゃねえん天魔の古城だよ。はい、バイバイ、ありがとう。